瀬戸内海の家島、そこで書いた原画展を発表させてもらいます。4月の24日から6月の27日までホテルアクリス豊橋で2ヶ月ばかり作品を原画を発表させてもらいます。その風景もですね、家島っていうのはもちろん小さな島なんですけども、もう山海それから木とか原生林とか、もう本当になんか今までの人間がこう自然と共に戦ってきた、それがそのまま残っているようなイメージがありまして、それで私が驚いたのはなんか恐竜が出てくるなんていうような景色もありましたし、そうかといってやっぱり島なので学校がコンクリート立派な校舎があったりとか、そういう意味でなんか古い昔人類の世界に共通する原生林から、それからこの島の中でみんな生きていく、とかまたそこで取れた砂が土がなんか日本の土地を埋めていくという、はい、そういったなんか全ての縮図がそこにあったような気がしまして、一番感動しましたのは、日本でこう子どもたちといろいろ授業をやりますと、みんなこう横を見ながらだいたい同じような絵を描くんですね。で、それがね、フランス人と一緒で、みんな個性を出すという、それがとても感銘を受けました。だからやっぱり教育っていうのはやっぱり学校の授業も本の教育も必要ですけども、素晴らしい自然の中で育つというのも必要なんかなと分かりました。ということで、皆さんも自由に帰ってください。素晴らしい作品。やっぱり普通
展覧会とかいうと美術館だとか画廊だとかそういうことでホテルのなんか本当の空間っていうんですか、やっぱり本当にあの普通日本中世界中今こういう時期で皆さん集まらないけれども集められないけれどもそういう偶然に旅行に来て来られた方、おいしい料理をいただく方、それから素晴らしいその地中海に負けない瀬戸内海の家島、そこであの本当に元気なエネルギー、それを感じ取ってもらえればありがたいと思います。子どもたちとの合作あり、それから風景あり、それから島の人たちと一緒に歩いた、そういった意味でのドラマを絵画の中から皆さん感じ取ってください。